はい、どうもこんにちは。おはようございます。小人先生です。時刻は4時45分。これから空港の方へ向かいたいと思います。はい、6時40分セントレア国際空港に到着しました。まだまだ時間があるので少しゆっくりしたいと思います。セントレアの中です。あと2時間3時間ぐらい、待ちたいと思います。はい、マグロ2食丼1408円です。セントレアのフードコートです。はい、8時15分チェックインが完了しました。あと2時間ぐらい余裕があります。はい、時刻は8時28分です。こちら、スカイデッキの方来てみました。こんな感じで、飛行機がたくさん見えますね。で、僕が乗るであろうシンガポール航空の飛行機ももう駐機してまして、この間乗ったベトナム航空の飛行機もあそこにあります。タイですね、手前の。風がめちゃめちゃ強くてすごく寒くて、向こうの方にはちょっとなんか雪が見えますね。こんな感じで飛行機が飛び立ってます。息が白いな。めちゃめちゃね、寒いんですよ。クソ寒くて。で、こんな感じで、ドリームリフターとかなんか書いてありますね。ちょっと寒いな。こんな感じです。はい、19時20分出国しました。19番ゲートの方で待ちたいと思います。搭乗開始です。はい、16時40分シンガポールに到着しました。いやー、なんか自動化されててなかなかびっくりしましたね、入国審査が。ということで荷物受け取って街中に行きたいと思います。疲れた。7時間ぐらいのフライトです。はい、17時18分 UOB さんで SIM カードを受け取りました。KKDA で、事前に予約をしていて買っていたもので買っていたものになります。はい、ジュエルに向かいたいと思います。はい、17時30分ジュエルに到着しました。すげーよ、すごい。やばいです。空港ですよ、これ。ジュエル、なんかショーが始まるんですかね。見ていきましょう。やばいよ。空港ですよ、これ。シンガポールのジュエルです。滝がすごいですね。一応これ空港内なんです。ということで、ちょっと飲み物を買いたいので飲み物を買って市内の方に向かいたいと思います。はい、なんか日本のハンズもジュエルの中に入っていました。こんな感じで、ショッピングモールになっていて、何階建てなのに3階建てぐらいあるのかな。すごくでかいです。ちょっとスーパーどこにあるんでしょうか。はい、シンガポールジュエルのスーパーは見つけられませんでしたらが、ジュエルの中のドンキが見つかったので、もうここでちょっと買っていくことにします。すごい、日本の商品が普通に売ってますね。ポタージュ、ポタージュは400円ぐらいです。高い。なんかいろいろとキットカットとか日本の商品も売ってるみたいです。なんかもうここだけ見ると完全に日本ですよね。雪の宿とかもあるし、すごい。はい、ドン・キホーテで多いお茶を2本買いました。 4.95 ドルでだいたい500円ぐらいです。
はい、シンガポールツーリストパスを34ドルで購入しました。そのうちの10ドルは、これを返せば返ってくるということです。18時14分ようやく空港を MRT で出たいと思います。はい、18時52分シティホール駅で降りました。宿が向こうの方です。もう目の前に見えてる建物ですね。行きたいと思います。ちょっと路面が濡れてるんで雨が降ったみたいです。はい、18時54分フーナンモールが目の前にありますが、これを向こうに渡ったあの2本の建物のところが僕の宿です。ではまずは渡ってから向こうに渡りたいと思います。これもショッピングモールだそうで、かなりなんか面白いショッピングモールだそうです。はい、19時7分ホテルに到着しました。シンガポールシティホール駅から徒歩6分ぐらい、フーナンモールがあるとこの隣の建物かな、もう一緒の建物ぐらいのところのペニンシュラエクセルシオールホテルさんです。17階12番のお部屋になります。とりあえずね、広いんだ。どう広くてね、びっくりですよ。何ですかこの広さは。お水もあってありがとうございます。テレビもどでかいです。このスペース何これ。このこっからこう見渡してみると、見てこれやばくない。でこっちね、クラークキーの方面がちょっと窓は汚れてる感じがしますが見えて、これは開くのかな、開かないのかな、ちょっとこれは開かないっぽいです。で、あれ、マリーナ地区のこの天にも届くようなね、このたくさんの摩天楼たち、そしてクラークキー地区、そしてあそこに謎の UFO があって、見えるかどうか分かりませんが、あそこにマリーナベイサンズがあります。すげえ、めっちゃいい場所やん。最高のホテルですね。ということで、ここに。今日から2泊宿泊するよ。で、トイレとかお風呂なんだけど、てかベッド広いね。何人で寝れる？で、よいしょ。めっちゃ綺麗な洗面台があって、これ、ね、これがあれで、あれ待って、浴槽ついてんじゃん。浴槽ついてんだけど、嘘、これ、浴槽ついてるよ。これ、嘘でしょ？マジで言ってんの？でも、こっから丸見えだ。ということで、僕です。だいぶ暑くて、バテ気味なんですが、ちゃんとアメニティもなんかめちゃめちゃすげえじゃん。何このアメニティ。やばいんだけど。何これ。これ石鹸だよね。で、ちゃんとドライヤーもあります。いや、マジか。シャンプーがない。シャンプーはない。これはシャンプーか。これ歯ブラシ。これは、あ、メンバー YTC ホテル、ペニンシュラエクセル。シャンプー、あ、これがシャンプーですね。シャンプーとバスジェル。だから、こいつで、シャンプーしてくださいね。で、シンガポールはお水が飲めます。一応、ドン・キホーテで買ってきます。シェービングキットもありますね。なんかこれ、このまま持って帰りたいぐらいなんだよ。シャワーキャップ。このまま持って帰りたいな。これ何？おー、ヘアブラシね。ってことで、ずっとここにいてもあれなんで。はぁ、疲れました。ジュエルで迷子になりましてね。え、何ここ？寝巻きある。よかった、持ってきてないんだよね。ポットと、なんでこんな広いの収納スペース。何人で泊まることを想像してるんだ。まあいいや。ということです。ございまして、夜が楽しみです。もう夜なんだけど、日本的に言えば、こっち常夏の
国なんで、シンガポールは赤道直下の国なんで、今にこれが凄まじいことになるよ。